はい、皆さんこんばんは。暇つぶしブロードキャスト、暇キャストの時間がやってまいりました。私 DJ の健崎です。よろしくお願いいたします。はい、金曜日ということで明日から3連休というわけで、予定があったりしてウキウキされてる方もいらっしゃるのではないでしょうか。まあね、まだまだ冬が、続いていく状態なんですけども、まあ、そんな中でね、まだ日本海側を中心とした雪国では豪雪が問題になっていて、その中で今自衛隊 と、テレビ朝日が今ネット上で話題になっていると。どういうことかっていう と、福井県の国道かな、国道がその豪雪のために通行止めになってしまう事態になっていて、でその数百台が、立ち往生していたと。でそれに対して自衛隊が出動して除雪をしていたんだけども、そこでそのテレビ朝日のニュース番組がライブ中継していて、その中で使った表現で、24時間の中で手作業ではあるんだけども、除雪できたのはわずか 1.5km って言ってしまったことに対して、まあネット上で炎上しているというわけなんだけども、まあ、別にそのテレ朝側の主張を擁護するつもりはないんだけども、その前でその自衛隊は220台救ったみたいな表現をしているので、まあだからそのニュアンスはまずかったとは思うけども、まあだからその3つくらい理由があって、要はその言い方が一生懸命働いた人に対して失礼なんじゃないのっていう意見と、あとはその自衛隊をけなすことは許さんっていう人と、まあ単純にそのテレ朝だから気に食わないみたいな、まあそういう理由で叩いてるんだと思うんだけども、まあ気になる人は実際の映像が YouTube に上がってると思うので、それを検索して見てみてください。でどう感じるか人によると思うので、でね、まあテレ朝がどういうつもりでそういう発言をしてしまったかどうかは別として、雪かきって大変なんですよ。僕の知り合いでその日本海側に住んでる知人がいて、で彼の実家に一回遊びに行ったことがあるんだけども、でそこで要はその屋根の雪下ろしを手伝ったことがあるんですよ。で雪ってめちゃめちゃ重いんですよ。でそこの地域っていうのは、いわゆる限界集落、まあ限界集落っていうほど小さくもないんだけども、まあ、農村部で要は高齢者が多く住んでいると。でその冬の間の家の周りの雪をどうするか話と、屋根の上に乗ってる雪をどうするか話っていうのはそこの地域にとっては死活問題なわけですよ。で一応さ、村役場、市役所、町役場、どれだったっけ忘れたけども、市役所の方で除雪はやります。ただそれは行動だけっす。で、そのボランティアとかが屋根の雪下ろしをしてるんだけども、そもそもでボランティアになる若い人もいないから、要はその雪の重みで倒壊してしまう、家があったり、あるいは、玄関からその行動に出るまでのところが雪に埋まってしまって、外に出るのに困難を呈しているお年寄りっていうのは結構いて、でそれを結構人に頼んでもう雪寄せとか除雪をしてもらうわけですよ。で今日何が言いたいかっていうと、なんかそのビットコインを、要はその仮想ビジネスブームにその金を儲けるために乗っかろうとしてる人はビットコイン掘るよりも雪を掘りに行けっていう話。僕の知り合いの地域のね、このおばあちゃんと話したんだけども、要はその1時間1万円とか、あるいはその1回来てもらってなんか普通に数千円とか払うみたいなんですよ。でそれはその地元のなんか土建屋の人とかがまとめて統括してやってるんだけども、ではその土建屋の人っていうのはそのサービスから人件費を
人件費を含んだ料金なので、皆さんが一人でスコップ持って行って、それより安い料金を提示すれば、そっちに乗っかると思うんですよ。あ、これ完全な僕の予想で言ってるんで、真に受けていかないでください。ただ例えばさ、雪寄せって時間じゃなくて、要はその屋根の雪を完全に下ろしてくれるかどうかのどうかで決まるんで、要はその屋根の雪を全部下ろして、玄関から公道までの雪を全部撤去する、このサイクル一つで1万円取ります。で1日5件と契約します。そうすると1日5万円なわけですよ。でもうそれを、11月から、11、12、1、2、3、まあでも大体4ヶ月くらいだよね、雪積もってんのって正味で。その4ヶ月間毎日休まず、どっかしらの家5軒回って雪寄せします。そうすればそれだけで、まあ600万くらいは稼げるわけですよ。っていうのを聞くと、ビットコインを掘るよりも雪を掘りに行った方が確実に稼げないって話で、ほらビットコインってなくなったりするけど、雪かきビジネスのいいところっていうのは、雪は確実に降ってきます。で雪寄せに対する需要っていうのは確実にあります。なので、雪かきビジネスを始めれば絶対にお金は儲かりますっていう話。まあその自分で売り込みに行くとか、あるいはそのインターネット使うか、知り合いを通じてやるかは、まあ人それぞれなんだけども、多分その地元企業よりも安い料金で、なおかつ若い人がちょっと雑談したりとか、まあいわゆるなんだろうな、なんだっけ、出てこない、福祉施設、地域包括支援センターの職員の人みたいにちょっと気遣うようなコミュニケーションを取ってあげるっていうのを含めば、そこそこお金は稼げると思うし、でその地元の高齢者たちにとっても、なんかちょっとその雪かき義務的にやって、そのなんか超高い料金取られるよりかは、そっちの方がよほどいいんじゃないかなって僕は思うわけなんだけども、これはひまキャスト .com でも書いたんですけども、ビットコインは仮想通貨だけども、雪は現実に降ってきて、でそこに貨幣的な価値は発生するというので、まあだからそういう意味では、なんだろう、なんか仮想通貨とかブロックチェーンみたいなすごい、ハイテクなところでお金を稼ぐっていうのも一つのテクではあるんだけども、実はその今日本っていうのは数年後には50歳以上の人口が日本の半分を超えるのかな。そうすると誰も行かないその地方の高齢者っていうのが、ある意味、まあこういうとちょっと道徳的にどうかなとは思うんだけども、ただビジネスチャンスではあると。なぜなら要はその行政のサービスも追いついていないし、民間の高齢者福祉施設もそういう限界集落までには行っていないと。でその限界集落には若い人も残っていないので、そうするとそこに住んでいる高齢者たちが問題を抱えた時に解決してくれる人っていうのがいないんですよ。でこれはさ、その高齢者を金の出しに使ってるとかっていう話ではなくて、いやその限界集落の高齢者の人たちはそこに住みたいから住んでいますと。でも解決できない問題があって、それを解決するためにはお金を払っても構わないと考えていますと。そこに行くっていうのは、ある種市場原理としてはまあ当然のことなんじゃないかっていう話。あ、だからその需要があって、でなおかつ供給主が少ないので、高い価格で供給できるというのは一つの強みなんじゃないかなという気はしています。まあだからね、
僕のだからその知り合いの地域のおばあちゃんとかはさっきも話したけども、だから1回1万5000円とかっていうパターンもあるらしいんですよ。で、あのね、その日本海側の地域の、初任給って皆さんいくらくらいか知ってます？これビビるのがね、あの17万とか16万っていうパターンがあるらしいんですよ。でちょっとあの試しにその市役所の採用、募集要件をまああのいろいろ見てみたわけですよ。日本海側のね、例えば富山とか新潟とか山形とか秋田みたいなところを調べてみたんだけども、だいたいそのね17万とか18万なわけで、そうすると年収300万超えないわけじゃないですか、若者の給料っていうのは。その一方でうまくいけば4ヶ月で600万稼げるかもしれないものをまあ誰もやっていないわけで、それっていうのはすごいチャンスのような気はしています。まあだからね、でなんかこう言うとなんか要はそのボランティアとかあるいは NPO 的な人たちはそういういわゆるなんか高齢者を食い物にするようなものは許さんみたいなことを言う人がいるんだけども、でもさ実際その限界集落とかってさ、ボランティアの人とかでさ雪かき回ってないじゃんっていう話で、でそういう NPO とかあるいはその社会福祉施設の人の手も足りていないと。そしたらさ、そこになんかまあ、ある種、まあ、出稼ぎとみたいな、あるいはそのビジネスみたいな形で若者が進出して、そこの地域の問題を解決できるのであれば、まあ、それはそれで一つ、まあ、利用者にとっても、進出する若者にとってもいいことなんじゃないかと僕は思うわけなんですけど、皆さんはいかが思いますでしょうか。まあだから普通になんかサラリーマンとして働いてるみたいな人はまあ難しいとは思うんだけども、例えばなんか非正規雇用とかで働いてるとか、あるいはなんかいわゆるノマドみたいな感じでパソコン一つあれば仕事できるみたいな人はなんかそういうところで要はだからそれを本業にするわけではなくて、だから冬の間稼ぐ一つの手段としてそういう雪かきビジネスを始めてみるみたいなのはまあ一つの方法論としてはありかなという気はしています。だって4ヶ月で600万ってすごくねっていう話で、まあそんだけ稼げるかどうかはあの皆さん の, あの営業とあとは交渉の力にかかってくるんですけども、まあ、あるいはその両親があの痛むか痛まないかでね。まあだからそれを聞いて思ったのが、要はその若者世代っていうのはなんかその時給1000円とかの次元に慣れてるわけですよ。なのでなんかその1日雪寄せしてあげればなんとなく相場的になんか1万みたいなので1万円取るのがまあその親切なんじゃないかっていうふうに思ってしまうんだけども、実は僕らが1万円と思ってる作業は田舎に行くと要は2万円とか3万円になる可能性があって、でそういう需要があるっていう現実があるんじゃないかっていう。ほらだってあの富士山の山頂のジュースとかめちゃめちゃ高いじゃん。まあその輸送費とかっていう問題もいろいろあるんだけども、でもなんか富士山の頂上でなんか水1本なんか600円とかで出されたら、まあそれ買うしかないわけだから600円払うわけじゃん。でも僕らは水1本600円もするっていうふうに思ってないわけだし、でこの地域におけるその雪かき問題も僕らは1日とかあるいは1時間雪かきしただけでなんか1万円とかもらえるっていうのは思っても見えないんだけども、ただそういう日常が豪雪地域の限界集落にはあるので、そういうとこに入ってみるっていうのはまあ一つの手なんじゃないかなっていう気はしています。まあただその家を傷つけた場合とあとその屋根の雪下ろしってマジで死ぬ可能性があるので、
まあその死ぬまではいかないとしても骨折くらいは結構平気でするんですよ。あの屋根から落ちたりするんで、そういう場合の保険とかは入っといた方がいいような気がします。なのでリスクヘッジはちゃんとやった上で始めた方がいいような気はします。なので僕のこのたわごとを聞いて、まあなんか雪かきビジネスみたいな、ぶっ飛んだ、雪かきノマドだね、雪かきノマドみたいなぶっ飛んだことを、まあ、やって成功する方がいらっしゃいましたら、ぜひ、ヒマキャスを聞いてこのビジネスを始めて成功しましたみたいな感じで、ブログを書くなり、YouTube チャンネルをするなりして、あのヒマキャスをぜひ宣伝してくださいっていう感じで今日は終わりたいと思います。ヒマキャスでは、ブログ兼ニュースサイトを運営しております。ヒマキャスト .com で検索すれば出てきますので、お時間ある方、興味ある方いらっしゃいましたらご購読よろしくお願いいたします。Twitter、Facebook もやっております。下にリンクを貼っておきますので、フォローよろしくお願いいたします。というわけで、今日は失礼したいと思います。お疲れ様でした。良い週末を。